で今日は SP さんの詳細な部分に入っていきます、はい、この本の中でですねタクティカルロールバリアンツ、はい、戦略的な役割のバリエーションという項目があって SP さんすべての戦術家これ SP ですね、はい、は、戦術的知識を共有しているが彼らが実践したい戦術的役割は異なりますと、うんうん、一般的にアーティザン、まあ、職人は、はい、カーシー博士がオペレーターと呼ぶものや、はい、エンターティナーと呼ぶものの役割に興味を持っており、はい、これによって4つの戦術的役割バリエーションつまりプロモーター ESTP クラフター、はい、ISTP、うん、パフォーマー ESFP コンポーザー ISFP が生まれますと、うん、これらはそれぞれのアーティザン職人がその芸術性においては大きく異なるんだよとというバリエーションがこちらの図でございます、はい、一応翻訳としてプロモーターというのが、まあ、発起人とか主催者みたいな、はい、でクラフターというのが職人ですね、はい、でこれはクラフターっていう語源があるみたいで、はい、このクラフターネーミングの由来はアイスランド語のクラフターで、はい、翻訳するとパワーの意味だと。うーん、何なんでしょうねこのパワーの意味っていうのは。わかんないですね。まあなんか僕の中では確かにあいつらって鉄打っとるからね熱いんでしょうねとかっていうのを思いながら、はい、うん、っていうのがあってこの図を見るとこれは、オペレーターっていうのは運転者とか、はい、操作員とか、うん、あの前置詞とかの関係においては、はい、経営者とか、うん、管理人みたいなのがあるんですけど、うんうん、オペレーターでかつ迅速っていうラインの中で、はい、発起人、うん、説得っていうのがあって、クラフター、はい、計測だと、うん、メガネを上げました、ね、今演出ですか今いや下手な演出が入りましたけど今下がってきたなと。あ、なるほど。でもう一つの山はエンターティナーだと、はい、人を喜ばせたり笑わせたりする人ですと、うん、でこの人たちはインプロビジング即興演奏だと、はい、でパフォーマー、うん、ESFP、まあ、パフォーマーっていうのは遂行する人、うん、まあ、役者芸人とあるんですけど、うん、デモンストレーティング、はい、やってみる実際にやってみる、うん、はい、で ISFP はコンポーザー、うん、音楽作品を制作する人だと、うん、なんかいろんな意味があるのかなと思ってコンポーザーっていうのを調べたんですけど、はい、なんかもう音楽のことしか出てこなくて、はいはい、いや音楽だけじゃなくてさいやコンポーザーって言われてもってあるじゃないですか音楽って言われてもって話、そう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 、はい、いや音楽できねえし弾けねえしって、はいはいはい、だから僕 ISFP だけど音楽できないんすよって言われたら、はい、そうなんすかってなっちゃうじゃないですか、はい、ちょっと探したんですけど、うん、頭がいい人がいたらちょっとなんか他の役を教えていただけるとありがたいです、うん、でこの人はシンセサイジング、はい、合成だと、はい、なんでまあまあそういうとこじゃないですか、そのイメージ、ハーモニー的な感じなんですかね、はいはい、いろんな要素を要素、はい、でも多分一人でなんだと思います、うん、一人でそういうのをやるみたいな、はい、奥田民生さんですかねはい、あ、なんか奥田民生さんが奥田民生チャンネル YouTube でやってたなと思って、はいはい、全部自分で楽器弾いて、はい、ギター弾いてベース弾いてドラム叩いてみたいな、全部できるんかいみたいなはい、はい、すいません、まあ、そういう合成ってことですよね、そういうことですね、はい、っていうのがありましてですね、タクティカルオペレーターズという項目がありまして、はい、あ、これ行く前にすいません、コンポーズだと分かりやすいなと、基礎をなすとか成り立たせるとか気を落ち着けるとか和らげるとか、あ、そういうことなんですね、コンポーズっていうのが基礎をなすとか成り立たせるとか、まあ、やっぱりクリエイティブ寄りなんですね、やっぱり、まあそうなんじゃないですか、まあそうですね、 SP、はい、SP 隊長はオペレーター、ご自覚が ISTP、はい、パソコンでやってるのはチャット GPT で、はい、チャット GPT で、はい、牙ができると自転車をいじる、はい、ISTP さんですね、はい、で
本の中に戦略オペレーター、はい、なので上の方の人たちですかね、オペレーター型のアーティザン SP は特に迅速に行動することに興味を持っており、つまり現在の事業やプロジェクトを前進させるために必要な軌道、機械の機に動く軌道や手段を駆使することに関心を寄せていると。奇妙なことにエクスペディエントという言葉は罠に足がかかった際に足を解放する活動から派生しています。このエクスペディエントの意味を調べますね。はい、便宜的な、はい、便宜的な、まあ嘘も方便みたいな、まあとりあえず、あ、それは分かります、嘘なんだけど、あ、その説明じゃないですね、今のふんって顔は、はい、すいません、エクスペディエント、はい、さっき罠にかかったどうの方の言いました、はい、罠にかかった足を解放する活動から派生していると。外部がエクスでペットが足、しかしこの言葉は徐々に適切な戦術が必要な状況での賢い動きを示す言葉として使われ、主に成功の可能性を高めるために、稀にしか失敗の可能性を減少させるためには使われませんと。なんか問題ですよね、多分問題が起きた時にどう対処するかみたいな話なんじゃないですか、はい、罠にかかった時にどう逃げ出すかみたいな、そういう感じのことばっかり考えてるのかなって罠にかかってないのに、罠にかかってなくてもなんか今の現状の問題があるわけじゃないですか。現状に問題はあります、はい、何かしらあるじゃないですか、はい、その現状の問題から抜け出すにはどうしたらいいのか、まあ、とりあえず嘘ついて抜け出せるんだったら嘘つくこともあるかもしれないしっていう、エクスペディエントですね、そうとりあえずこの問題をみたいな、死肉も食いますしね、はい、砂漠の狐は生きるためには、はい、はい、これらのタフで合理的なオペレーターは自分の直近の意図に適応できる何でも使いこなす達人であり、うんうん、つまり彼らは本能的にどこに行きたいのかとそこに最速で到達する方法を知っていますと、うん、これらはまた支持的な SP です。つまり彼らの欲しいものを得るために他の人に何をすべきかを伝えるのに一切抵抗しませんと。オペレーターは2つの役割で動きます。表現豊かなプロモーターと控えめなクラフターとしての役割を果たすんだと、うん、なるほど。で、大体あまり人にって感じじゃないですよね。はい、その代わり一人で最速まあ計測じゃないですか、とりあえずやってやれば答えが分かるみたいな、なんかずっとそのことを言われてる感じがします、はい、YouTube を撮っていて、はい、でやれば答えが分かるから別に落ち込むこともないみたいな、誤差です、はいはい、常々言われてたのが誤差です、はいはい、何か失敗しても悩むことじゃ落ち込むことじゃないみたいな感じはずっとあります。あ、僕を見てて、僕を見ててっていうか自分自身も、あ、うん、なんかこう失敗してもそんなに落ち込むことはない、うん、とりあえずなんか試してるだけじゃないですか人生これがうまくいくかどうかで次ですよ、ダメなら次みたいな、あ、それは、はい、一緒です、はいはい、でプロモーターは他人を自分の事業に参加させるために絶え間ないエネルギーを注ぐんだと。彼らはスムースオペレーターとも呼ばれ、その魅力を生かして広告を行ったり発表したり宣伝したり説得したり誘惑したり誘導したり引き寄せたり公表したり出版したり、宣言したり話し上げたり誘惑したり説得したり取引したりしますと。これらすべてがプロモーターの事業を前進させるための戦術的な行動と考えることができると。それが販売、不動産開発、政治、小ビジネスの政策、または産業交渉など他人の信頼を得る必要のあるどの職業でもある場合でもですと。ちょっと翻訳が変だったらすいません、はい、まあ、汲み取っていただければ。一方クラフターは仕事を遂行するために使用される道具、器具、メカニズムまたは装置に焦点を当てますと。これらの静かでしばしば孤独なオペレーターは手元の仕事を効果的に遂行するためにどんな装備があるかを知っており、それをどのように使用すべきかを知っています。この種の行動はその性質上戦術的であり、
近くにある利用可能な機器やリソースを認識し、どのようにしてそれらを目的に合わせて変更できるかを知ることが必要です。それらが従来の定義や意図された使用方法に関わらずですと。そのためクラフターは経験に応じてボートを操縦したり、外科手術を行ったり、レースカーを運転したり、フォークリフトやクレーンを運転したり、飛行機を操縦したり、ガジェットを操作したり、武器を使ったりします。そのスキルは広がる運用機器のスペクトラム全体にわたります。好きなんですね。好きですよ。好きだから、まあ、チャット GPT のを使い倒して、あ、こういうのに使えるなとか、これには使えないなみたいなのをなんとなく理解していくみたいな。うん、だから、まあ、あ、これだったら使えそうだなとかで、今ふっと、はい、なんか湧いてくるのは、うん、アーリーアダプターの人たちっているじゃないですか。はいはいはい、なんか NF っているのかなとか、そこに SJ とか、はい、いや NTSP はいそうなんですよ。はい、 NT は作る側でいそうですもんね。なるほど。で SP は使う側でいるんじゃないですか。なるほど。はい、なんか今 NF 頑張れとか思いながら。そこがいいわけでもないですからね。まあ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 、はい、バランスですからね。はい、